様。あら。女の子？あの制服は。 ひょっとしてリーンの妹さん？ご自分の胸にお聞きになってください。お初にお目にかかります。リーンの妹エリサと申します。お帰りのところ恐縮ですが、少々 兄を借りてよろしいでしょうか。ええ、去年の暮れ、私がユミルに帰った時以来になりますね。 兄様がこちらに入学してから会える機会はあったはずなのに。それとこれとは話が別です。トリスタからテートまで鉄道を使えば30分ほど。 中央駅から女学院のある地区まで動力トラムを使えば20分程度。妹の顔を見るのにその程度の時間すら割けないほどお忙しかったということですね。でも。 よそよそしくなんてしてません。あれはその、ちょっと個人的な事情があったというか。とにかく私が兄様を鬱陶しいと思うなんてありえませんから。ええ、もう空の女神に誓って天地がひっくり返ってもないです。 兄弟としては当たり前の交流ではないかと。兄弟の交流の少なさももちろん大問題ですが、私が今日訪ねた主な理由はどうやら本当に自覚がなかったみたいですね。 部分です。
そうでなくても家を出るってどういうことなんですか？父様と母様に親孝行ってどうして改まって言うんですか？まさかとは思いますけど。家を継ぐつもりがないとか。血のつながりがなくとも、シュベルツァー家の男子は兄様ただ一人。帝国法でも養子の家督相続はちゃんと認められているはずです。全然分かってない。父様の気持ちも母様の気持ちも私の気持ちも。
よし。Thank you.
よう後輩、何してんだ。気になるなよ、リン・シュワルツァユミルの領主が拾った執事も知れぬ不老地ごときが、兄様のバカ、いつもいつも自分ばかり押し殺して、私のバカ、いつも素直になれないで。ここ君は、帝都にある聖アストライア女学院の制服だったか。どうしてこんなところにいる。すみません。いや、別にその責めているわけじゃないぞ。そうだ、せっかくだし名乗っておこう。僕の名前はパトリック、パトリック・ハイアームズだ。聞いたことくらいあるだろう。ハイアームズ家の、お初にお目にかかります。シュバルツァー男爵家の娘、エリザ・シュバルツァーと申します。エリゼか、いい名前だな。待て、シュバルツァーというとリン・シュバルツァーの妹か。リンは私の兄ですが。よりにもよってあのいけつかない男の妹とは。
待てよ、養子ということは血はつながっていないわけで。どうやら兄と何か確執が終わりのご様子、ご不快にさせたくありませんので失礼いたします。いや、別に不快ということは。おい、そっちは。来いよ、後輩。見かけた方向に案内してやっから。Thank you.
んだありゃ。巨大な甲冑。ヘルゼ後輩パトリック坊やはジョーちゃんを頼んだからな。坊やもやめろ。すみません先輩。坊よアークスの戦術リンクも試すぞ。かかってきな。行くぞ。さて行きますか。クロスレイブン。じゃあな。行くぞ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 。
おっしゃ。マイ。任せとけ。おい。崩したぞ。シェイ。ヒュー。いい感じじゃね。お疲れ様でした。こういう修羅場は半年前に卒業してるっつうのに。助かりました。でも先輩、アークスが使えたんですね。ああ、お前ら7組のための試験導入に参加してな。トアやジョルジュ、ゼリカたちとはその時からの付き合いってわけだ。そうだった。兄様。エルゼ、大丈夫か？どこか痛むところは？地響きに足を取られて転んでしまっただけで、それに兄様が守ってくれましたから、あの日みたいに。そうですよね、エリゼ。ああ、なんとか乗り越えられたよ。よかった。あ、リン、大丈夫？妹さんは？よかった、無事みたいだね。時代の魔道の産物のようだが、どうやら尋常ならざる事態が起きたようだな。うん、激闘の後みたい。みんな、サラ教官も。やれやれだ。でも妹さんも含めてみんな無事みたいだね。ああ、聞いていた以上の美少女っぷりじゃないか。その扉と甲冑はちょっと調べてみたいな。たく、マイペースな奴らだぜ。サーラー教官も駆けつけるのが遅いっつーの。ごめんごめん、でもなんとかなったみたいね。どうやらその巨大な扉からデカ物が現れたみたいだけど。はい、私ちょうど見ていて。俺たちの話と合わせて詳しく報告させてもらいます。月遅れの帝都の夏至祭もあと1週間に迫
ってきましたね。デートの夏至祭といえば、帝都歌劇場で開かれるコンサートに競馬の夏至ショーなどが見どころですが、なんといっても皇族の方々が参加される初日の行事やイベントが有名ですよね。今年はセドリック皇太子殿下がヘイムダル大聖堂の式典に参加され、なんと姉君のアルフィン皇女殿下は帝都庁主催の園遊会に参加されるとか。帝国の至宝とも謳われるお二方、私も一度その目で拝見したいのですが、でも夏至ショーの気になるレースだけは。あ、未成年や学生さんは馬券の購入は禁止されてますから注意してくださいね。さて話は変わりますが、お隣クロスベル自治州で巨大なビルが建設中なのはご存知でしょうか。なんでもルーレ市にある RF ビルより高い大陸初の超高層ビルディングだとか。実はもう完成直前で、来月末にある国際会議でお披露目がされるみたいですね。お便りでも気になる人が多そうだったので、加減無用だ。うん、とっとと始めよう。ライル、アオキ。油断したかな。任せてくれ。砕けちゃう。
熟な。時が惜しい。行くとしよう。
員からの特典だよ。リン君、本当にお疲れ様。一足先に集まったのはいいけど、正直何かしてあげられるアイデアが浮かばないよね。ああ、僕たちの時と違って彼女たちはお互いわきまえている。先月の実習にしたっていい結果とは言えなかったが、トラブルはなかったからな。ああ、だからこそ何とかしてやりたいと思うんだけど、アリサたちによれば、あの二人はお互いの存在を戸惑っているみたいだな。うん、そんな感じはするね。別に嫌っているわけじゃないけど、納得がいっていないというか。片や部門として知られる由緒正しい貴族の嫡女、片や両兵団に拾われて育った戦場で生きてきた少女。考えてみればお互い全く違う世界で育ったわけか。ああ、もしかしたらそこに。待たせたな。ああ、おはようラウラ。待ち合わせより随分早いじゃないか。余計な心配は無用だ。波風を立てるつもりはないし、戦術リンクについても何とかものにしてみせよう。我らとて決していがみ合っているわけではない。そうだろう、P。 あ、実習の邪魔はしないから安心していいよ。そうか。うん、そのあたりについては全然心配してないけど。とにかく準備を済ませて駅に向かうとするか。一足先に B 班も出たはずだ。うん、いっ。
間通りですね。あなた、鉄道憲兵隊だったか。確かクレア隊でしたよね。はい、覚えていただいたようで何よりです。3ヶ月ぶりくらいでしょうか。この人がリーンたちが言っていた。泣く子も黙るって。あなたが今回の特別実習の課題など。いえ、あくまで今日は場所を提供するだけです。正式な方はいらっしゃいましたね。いや、ちょうどよかった。父さん。え、て、帝国時報で見た。革新派の有力人物、レーグニッツ知事。マキアスのお父上か。まあ一応は自己紹介をしておこうかな。マキアスの父、カール・レーグニッツだ。帝都庁の長官にしてヘイムダル知事を務めている。よろしく頼むよ、士官学院7組の諸君。
Thank you.
皇帝、威風堂々としたお姿だ。この建物は帝国時報、おなじみの新聞社だね。Thank you.
クロチルダ様、そろそろお時間ですかな。ええ、行ってくるわ。それよりそっちの子たちは。ビータクロチルダ、すごい本物だ。まさか会える日が来るとは。君たち何をぼーっとしている。あの有名なオペラ歌手、青のディーバ、クロチルダが目の前にいるんだぞ。青のディーバ、聞いたことがあるような。知らないの有名だなんて言ってもオペラの世界でだけだもの。知らなくったって無理ないわよね。リータ・クロチルダ、オペラ歌手をやっているわ。よかったらごひいきにね。精進するわよ。
その程度か。うん、なかなか良い修行場所だ。帝都民が羨ましいぞ。そんな感想を抱くのは間違いなく君くらいだぞ。
せてくれ。うん、私の番だね。行くぞ。任せてくれ。うん、私の番だね。行くぞ。任せてくれ。さてと行こっか。行くぞ。光が見えた。音も大きくなってる。出口が近いみたいだな。Thank you.
これはすごいな。お店が開けそう。ピアノにバイオリン、管楽器から打楽器まで。キャビネットにあるのはどうやら楽譜らしいな。さすがにこれは趣味の範囲を超えてるだろう。ちょっと引いたよね。亡くなった母さんが結構有名なピアニストでさ、姉さんと僕はその影響を受けてるってわけ。そうだったのか。こんな環境で育ったのなら吹奏楽部を選ぶのも無理ないな。でもどうして夕方会った人たちと同じ学校に行かなかったの？フィー、それはいいんだ。なんとなくみんなには気づかれちゃったと思うけど、僕士官学院を受ける前までは音楽院を志望していたんだよね。あ、小さい頃から姉さんと一緒に母さんのピアノを聴きながら育ってきた。父さんは豪快な人で音楽には疎かったけど、母さんにはベタ惚れだったみたいで、いつもいつもこの家には温かい音色と笑顔が満ち溢れてたんだ。でもその母さんが7年前に病気で亡くなって、姉さんと僕は当然のように母さんと同じ道を歩いていった。そして姉さんは音楽院に入ってピアニストとしての道を歩き始めて、僕も当然のようにそれに続こうとした。でも父さんはそれを許してくれなかった。趣味程度ならともかく、帝国男子が音楽で生計を立てるなど認められん。どんなに食い下がってもそう言って首を縦に振ってくれなかった。それどころか帝国にある軍学校や士官学校を一通り進めてきたりして、結局僕は音楽院への進学を諦めるしかなかった。正直父さんを恨んだよ。争い事は苦手だし、戦争なんてもっと嫌いだ。でも調べたら、トールズ士官学院ってところだけは音楽の授業が充実してると分かって、卒業生の半分は軍人以外の道を選択しているってことも知って、それで結局妥協しちゃったってわけ。みんなと比べたらちょっと情けない理由でしょ。結局僕は父さんの言うことに最後までは逆らえなかった。僕の音楽への情熱なんてその程度だったのかと思って、かと思えば下司祭の音楽祭や音楽院にも未練たらたらで、ああもうなんていうか穴があったら入りたい気分だよ。エリオット、そうだったのか。エリオットは後悔してるの？士官学院に入ったこと。え、どうして？それに関しては後悔するわけないじゃない。え？毎日忙しいけど充実してるし、放課後には部活で演奏もできる。特別実習なんていう変わったカリキュラムもあるから、いろいろ視野も広げられそうだしね。漠然と音楽院に進学するよりも今は良かったと思ってるくらいさ。
の道を目指すにしても別の道を目指すにしても、今度こそ僕は僕自身の意志で進むべき道を決められると思うから。メリオット、そこまで考えていたとは。強いな、そなたは。買いかぶりすぎだよ。音楽院で頑張ってる友達を見て羨ましくは感じちゃってるし、でもそれでも士官学院に入ったことを後悔することだけは何よりも君たちと7組のみんなと会えたからね。いくらなんでもそれは恥ずかしすぎだろう。メリオット、ひょっとして大物。ええ、そんなに恥ずかしいかな。さすがに赤面者だろう。でもエリオットならギリギリセーフかもしれないな。リーンにだけは言われたくない気もするけど、あ、でも一つだけ後悔してることはあるかな。それは一体？その友達が参加する月祭のコンサートだけど、ずっと前に母さんが演奏して姉さんも5年前に参加してるんだ。だからそればっかりは出たくて仕方なかったんだよね。
良い夜だな。うん、落ち着く。やっぱりこの二人もともと気が合うんだな。さてと。フィー、単刀直入に言おう。この勝負、私が勝ったらそなたの過去を教えてほしい。最初はそなたの強さに納得できぬものを感じていた。そなたが力を抑えていたのは最初から分かっていたからな。そしてその体格で、その練度、私の部の常識からはあまりにもかけ離れすぎていた。だろうね。そして良平という存在、そのあり方にも正直良い感情は持っていなかった。騎士を正道とするならば、良平はいわば邪道、己の価値観に反しているゆえ心を合わせられないのだと思った。だがそれは勘違いだった。え？エリオットの話を聞いて、私は自分の心に問いかけてみた。気負うことなくありのままの自分を見極めようとしてみたのだ。そうすると一つ気づいたことがあった。数ヶ月共に過ごして、私がそなたを信頼できる人物だととっくの昔に知っていたことを、価値観とは関係なく心がそう判断していたことを。だが私の頭の硬さと固くなさがそれを見えなくし続けていた。心ではそなたを認めているのに、頭で合わないと思い込んでいたのだ。おそらくその矛盾こそアークスで心を合わせられなかった原因だろう。壁があると思い込んでいたのは私も同じ。ラウラはいつもまっすぐだから私を受け入れられないって心のどこかでちょっと諦めていた。そうか。でもどうし、私の過去が知りたいのはなぜ？それを知ることがラウラにとって何の意味があるの？決まっているだろう。私がそなたを好きだからだ。何を？以前リンに絡んでしまった時もそうだったが、どうも私は見込んだ相手や気に入ってしまった相手のことは理解できないと気が済まないらしい。そなたの過去、そなたがそうある経緯の一端を知りたい。だからこれはただのわがままだ。それ以上でもそれ以下でもない。やっぱりラウラはすごいな。いいよ教えても。でも報酬は自分の手で掴み取るのが良平の流儀。それでいい？
よかろう。だが報酬のつもりはない。勝利のいさおしとさせてもらおう。上等。君たちもう十分気が合ってるだろうが。立ち会いは引き受けた。危険だと判断したら止めるから、全力でやり合うといい。ああ感謝。排除する。ほいっと。やるな。そっちこそ。ならばこちらも父に教わった奥義を持って答えさせてもらおう。私も団長に教わったとっておきの戦技を見せる。そこまで。ご、なあリン、どっちの勝ちなんだ。立ち合いを引き受けたのに申し訳ないんだが、引き分けとしか言えないな。そうか。まあ仕方あるまい。いずれ精進の暁にでも取っておくとしよう。そなたともいずれ決着をつけたいところだしな。で、なんで俺まで。まったく。私の負け。夜間戦闘は両兵のお箱。フラッシュまで使ったのに決着をつけられなかった。昼間だったら負けてた。それはまあ多分そうだろうな。そうなのか。わかった。その俺たちは席を外すか。私は別に。ラウラいい。そうだな。一緒に聞かせてもらおう。わかった。私が前にいたのは西風の旅団というところだった。気づいた時には戦場にいた。どこかの国のどこかの辺境にある名前も知らない紛争地帯。いくつもの両兵団がにらめ当てで誰かの欲望を叶えるために戦う。その地で私を拾ったのは両兵王。西風の旅団という割と有名な両兵団のリーダーだった。ひょうひょうとしてるけど泣け目なくて、しぶとさとずる賢さと悪運だけは飛び抜けていたおじさん。でも私にとっては育ててくれた親と同じだった。変わった人ばかりだったけど、みんな私を可愛がってくれた。そのうち掃除とか
食事当番とか荷物運びとかを手伝うようになって。空いた時間に戦場で生き延びるいろいろな技術を教わるようになっていた。いくつかの偶然の結果、私は10歳で実戦を経験して、渋る団長をみんなが説得する形で、私は西風の旅団の一員となった。それから数年が過ぎて、私はシルフィードなんて呼ばれるようになっていた。団のみんなと一緒に大陸のあちこちを回って、辛いことや危ないこともあったけど、生き延びてみんなと一緒にいた。去年団長がいなくなるまでは、赤い星座、大陸西部で西風の旅団と双璧といわれる両兵団、団長の刀身という人と、うちの団長は宿敵同士だった。そして両兵王と刀身はとうとう一騎打ちをすることになって、三日三晩死闘を繰り広げて最後に相打ちになった。そして団長がいなくなった後、残されたみんなはどこかにいなくなってしまった。ただ私だけを残して、行かせてもらうぞ。こうなったら私の番だね。
行くぞ。敵からリロード。逃がしはしない。全力で。あ、任せて。さあ一気に行くぞ。分かった、行くぞ。はい、後期払い。行こっか。チャンス。ライダー決めるよ。心得た。さすがだな。行くよ。なんで僕が。危険度低下。明日もきっと。